はい、こんにちは。ゴッドハンドじゃない通信の関野です。分かってるね。まあ、本日も動画をご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。で、今日もですね、対談動画をお届けしていきたいんですけれども、うん、誰ですか？この長い髪わかんないの？いやー、まあ、僕たちはまあぶっちゃけわかるんですけれども、もしかしたら初見の先生もいるかもしれないんで、ちょっと、じゃあ、メガネかければわかるんじゃない？メガネかけても、誰？いや、ちょっとわかんないかな。わかんない。じゃあ一応正体晒した方がいい。そうですね。はい、余計わかんない。マスクマンとしてはね、あんま正体晒すのは。わあ、じゃあ、まあ、最終回ですけど、最終回みたいな。まあしょうがないな。もうしょうがない。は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 い。じゃあ、ここ先生、今日もよろしくお願いいたします。だって業界でこのみたいなの俺しかいないでしょ。ね。めっちゃ嘘ですからね。いないですね。おお。楽しみにしてる先生もいるんで、はい、ね、はい、わかんない、もうバンバン突っ込んじゃって、まあという形でですね、今回もですね、前回に引き続き対談動画という形なんですけれども、石田さん、もうちょっと時間がもう1時、すいません、また今度終電逃したです。すいません、ちょっとまあ皆ちょっとタクシーは皆さんで帰ればなと思います。まあじゃあ今回の動画のテーマなんですけれども、そうですね、ちょっと動画のテーマの前にですね、ちょっとだけ今こちらにいらっしゃる古藤先生の DVD ですね、今週の木曜日までの公開なっております。うん、何が？いや、古藤先生のまさかあのスタートレインですか？そうです、そうです。あ、スタートレインね。古藤先生のまあ今一番その効果が高くて使いやすいというか、もう治療家人生変わるようなすごいいろんな内容が入ってるスタートレインの DVD がですね、発売中なんですけど、なるほど。それの、まあ、一つのテーマである、はい、まあ、遠隔治療、遠隔治療についてすごいいろいろ知識持ってらっしゃる関野先生と、あと、まあ、古藤先生ですね、はい、に対談していただいて、ほうほう、ちょっと、まあ、皆様もあまり知らないような治療の概念とか、まあ、原理原則とかをお届けできたらなと思うんですけど、いかがでしょうか？そんなね、俺大した先生じゃないから。いやいやいや、何言ってるんですか？別にそんなね、話すことないよ。いやいや、何言ってるんですか？もう先生、俺覆面かぶって遊んでたんだけど。いやいやいや、先生もう先生の話聞きたいって声はもうたくさん、もう無料映像公開以来ですね、先週から公開した、先週からに公開した無料映像を公開の、も先生の話もっと聞きたい聞きたいって、もう声がですね、もう殺到してる状態なんで、なんか覆面の話とかしていい？覆面の話、1時間ぐらい覆面の話できる。プロレスの話はプロレスはまあ置いといて、ちょっと覆面で、そうですね、今日はもう先生の治療の話たくさん聞きたいっていう。なるほど、なんでもう関野先生にも加わっていただいて、豪華対談ということでよろしくお願いできたらと思います。お願いします。じゃあちょっとお二人にですね、ちょっと聞きたいんですけど、まあ今回スタートレインの一つの概念である遠隔治療ですね、お二人やられてるとは思うんですけど、まあ大切にしてる概念とか、なんかこういうことを意識してるとか、そういうことなんかありますか？いや、あのね、僕のね、遠隔治療、まあ遠隔のこういう施術の原点って学生時代のね、僕村上整体っていうとこ行ったんだけど、村上なんすか？ある？まだ村上ある？あるのかなっていうぐらいの感じになっちゃったよな。結構そうなんですね。いや、でも僕らの時はね、もう日本で一番でも村上です。村上整体、村上です。で、あそこはさ、やっぱり教えてくれるのはディバシファイド。あ、そうですよね。はい、それで練習中にあのね、ランバーってもらったの、あの腰ね、腰椎のこうベッドに横になってね、パキッてやる練習をしてたの。で、たまたま俺がね、そのクラスの中で一番体格の大きいおじさんと組んで練習をしたの。なんとなく想像つくでしょ、この後起こった事故じゃないですか。事故です、事故です。で、まあそれは下手同士だからね、あれなんだよね。あれは学生、あれはもうプロだったらそんなことないと思うんだけど、学生同士でやると必ずそういうことがあるんだけど、ランバー狙ってバッてやった瞬間、俺ここがなったの、胸椎、胸椎4番が鳴って、俺その場で吐いて顔青くなって立てなくなって大変なことになった、当時。それでもう先生なんかが来て一生懸命他をね調整してくれて、なんとかその日は家に帰れたんだけど、今あれからもう28年経ちます。まだ痛い、まだ痛い。それもいつも痛いんじゃなくて、疲れた時とか、この間ね、
8月、9月台風来たでしょ、はい、もうあの時もちょっと痛くなったり、まあそういうのを抱えちゃってるわけですよ。だそうなるとやっぱり、まああれはね、こう一応腰痛のため の、はい、あのテクニックであって、うん、ランバーロールね、はい、打つんだけど、そういう直接治療がやっぱりちょっと僕にとって合わなかったというか、それ以来怖くなっちゃったの、うん、あご自身でやるのも感度触られるっていうのもそうだし、はい、あと自分で やってもし相手が俺みたいになっちゃったら、うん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 、もうどうしようってあ、うん、いうのがずっとも学生時代って正直ね村上やめようと思ったんですよ。おおそこまでか、うん、これはもうこのテクニック学んでも食えないなって、はい、僕もやるメンタルがないなと思って、うんうんうん、でそういう時にちょっとこう全身をね調整する先生と出会って、はいはい、それでちょっと施術家の人生が、ね、もうスタート以前のところで変わった、うん、なるほど。その先生に本当にあの学校で会ってなかったら、うん、卒業生の先生なんだけどね、その先生がたまたま日曜日来てセミナーをやると、はい、たまにあったんですよ、うん、OB が来てセミナーやる時が、うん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 、でその時にまさにもう足首からとかね、はい、やったわけで、俺もうその日のうちに、うん、その先生に頭下げたの、え先生って、あの村上ってインターンがあるのね、あありますね、ありますね、先生って、はい、もうあのインターンぜひ先生のとこあの、行かせてください、そうだったんですね、頭下げて直訴、それまあ冷たく教えられたけどねまあまた改めてくださいみたいな、はい、でもおかげさまでその縁があって本当その先生のとこにね、うんうんうん、行って、あのそれ全身を治療する大切さ、はい、全身の関節を触る大切さってのを教えてもらったの、はい、うん、それが遠隔のスタート、あーなるほど、だから僕は直接患部を触るってことに対してもうメンタルがついていかなかったわけ。じゃあもうスタートからもそういう考えだったんですね、うん、そうだからそれを植え付けられたから僕は今こうやって食えてるのかもしれない。ああなるほどね、今でももしかしたら、うん、そういうね、もうこれはっきり言っちゃったあれかな、なんか正直 B 級の学校とか塾みたいなとこ行っちゃって、はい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 、まともなこと教えてもらえなくて、はいね、腰が痛いっちゃ腰もむ、腰を激もめば大丈夫なんて、そんなことをね教育されてこの業界で食いっぱぐれちゃってる先生がいるんじゃないかなと思うね。あそういう先生こそちょっと今回の見てほしいな。あなるほど、ね、直接の患部の施術ではないところから結構体って変えられるんだよっていう概念を、うん、あのお伝えできればなっていうところなんですよ。いやでもすごく大事だと思う。確かに直接そんなことがあったらなかなか触れないですね、直接は、うん、ちょっとね本当にメンタルがついていかなかった、はい、うん、ほど。杉野先生も結構遠隔、そう僕も遠隔、そうですね、うん、でも古藤先生と、ね、僕は自分が受けて事故みたいな感じになってたわけじゃないですけど、うん、僕はカイロの学校行ってて、うん、すごくそうなんです、うん、あのリバーシーに習います、うん、はい、でリバーシーに習って学校卒業して実際現場出て、うん、それを患者さんに施そうとすると、うん、自分より体格の大きい人、あそう難しい、ね、ができないんですよ、あのまだ未熟なの、卒業したら未熟なんですよ、それで患者さんが全然良くならない、うん、なんか慣らす術がもうないと、うん、はい、自分が患者さんを良くする術がなく、それでじゃあ何かできないかって思った時に、うん、やっぱりそれこそ当時勤めてた先輩とかに相談したりとかして習って、うん、じゃあ足首からやる、腰痛かったら足首からやればいいじゃんみたいな、はい、それすごいね、みたいな感じになって、で教わって自分ができるようになって、うん、やっぱすっごい良くなるんですよ。そうなんだよね、そう触んない方がいいんだよね、そうなんですよ、うん、と思って、そっからやっぱり興味を持つようになって、でも今でもそれね、まだ15年ぐらい前の話ですけども、はい、やっぱレギュラーメニューというかやっぱりちゃんと足首調整しますよ、うんうん、やっぱり、うん、俺も 100% 足首の方が全部動かすから、うん、なるほど、うん、だからそれって結構あれだよね、やっぱり足ってさ、人間の体の中で一応一番遠いところじゃない、末端としてもね、はいはい、そこをちゃんとやるっていうこと、まあ、どれだけ大事かってことも、うん、今回この DVD でまあちょっと伝えきれ、そこまで伝えきれてないかもしれない、伝わってる、伝わってると思います、すごい伝わってると思います、だと嬉しいんですけど、はいはい、あのなんかまだ伝えきれないなって思いがあるんだよね、だもっと言いたい、もっと遠隔から行こうよって、うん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 、安全だよって、うん、あの相手を怪我させることはまずないから、ないですね、はい、ないんすよ。だから昔ね、あのちょっと乱暴な言い方の先輩がいて、はい、言われたことがあるの、未熟な時にね、はい、いいかことと、俺たちは直せなくてもいいんだ、直さなくてもいいんだ、でも絶対壊すなよって、あ、はいはいはい、でそれですごいホッとした気分になったりもしたんだけど、うんうんはい、うん、でも遠隔からやってるとね、壊さないじゃないですか、炎症残ってるところ触らないから壊れないんだよね、壊れることはないですよね、うんうん、その炎症起こってる腰とかさ、ぎっくり腰の人に腰持ったらどうなるかって話よ、その場で立てなくなるから激痛、うん、はい、だからそういうことをでもね、普通にやってる人たちも昔はいたわけ、あ、
はい、その中で安全っていうのがキーワードかな。一番大事ですね、安全。遠隔で施術をして、うん、何が大事かって言ったら、安全が確保されるってことね。そう、うん、あと患者さんに言うと、やっぱ患部に触れられたくないとか、うん、それこそお話しするとぎっくり腰の人とか、やっぱ、うん、炎症起きてる時とかそったらアウトじゃないですか、うん、アウトじゃないですか、余計悪化しちゃうんで、うん、それこそそういう時に足を見てもらいたいとかっていうのはあるので、うんうん、そういう時にさ、万能だよね、足首とか手首とか頭っていうのは。いや、本当そうですよ。結構その、まあ、いろいろ遠隔でやられてることが、うん、まあ、メインだとは思うんですけど、うん、まあ、患者さん、うん、まあ、いろんなパターンがあって難しいと思うんですけど、うん、患者さんが来た時に、はい、あ、この人こういうところから変えよう、まあ、ちょ、うん、患部じゃなくて例えば腰痛い人に対して、うん、じゃあ今日は手から行こうとか、うん、今日はじゃあ足から行こうっていう、なんか決める判断基準みたいな、そのなんか一つ、もしなんか一つあれば教えていただきたいんですけど。あ、じゃあちょっと僕から言う、はい、きますと、はい、僕の場合だと、うん、僕結構足大事にしてるんですよね、うん、まあそう習ったじゃないですけど、うん、そう育っちゃったからなんですけど、うん、こう足を持って、で足の指からこうじわーっとこう牽引かけていって、どこが引っかかってるのかなっていうのはなんとなくイメージを沸かせて、それからじゃあ施していく、はい、だから足の牽引から始まりますね。あ、似てるね。僕もね、こうやって足持って、さっきね、はい、さっきね、いつ やったじゃない、はい、やりましたね。さっき持ったじゃない、はい、持って、あ、股関節引っ張ってる。あ、そうですね、お話されてましたね。あれで見てるんですよ。うん、だから遠くを触ってね、なんかそれと分かるんだよね、うん、あのキャリア長くなってくると、うん、ああ分かるんですね、うん、分かるようになってくる、うん、だんだんと、うん、なるほど、遠く触ると、あ、ここが悪いんだなみたいな、うん、うん、分かる分かる、うん、分かるのかな、映像を見てる人そういう感覚をちょっとね、あの身につけていくと多分食える生態者になるんじゃないかな。あ、なるほど、あ、ここ悪いな、じゃあさっき股関節だったなみたいな、うん、そうそうそう、股関節だったな、じゃあ股関節悪いから、じゃあ今日はどっから調整しようかなみたいな。あ、そうですね、調整するところっていうのはどういう風に決めたりするんですか。なんだろう、言い方悪いけど、気分でもね、これ本音だと思うよ。いや、ここで本当はだったらってね、これ理論的に説明したいんだけど、はい、合うね、いや、今日はね、俺たち対談というか同じような路線の考え方かもしれない。でも案外さ、はい、でもあの施術家歴長くなってくるとさ、だいたいこういう風になってくるんだよね。そうですね、うん、そうなってくると思いますよ、うん、なるほど。技術なんじゃなくて、はい、直感が全てになってくるから、うん、あ、今日はここから行こうかなとか、いきなり小骨ガーンって叩くとこから行ったりとか、いろんなテクニックがあるんだよ、はい、だから僕も本当に似てる、うん、その日の気分じゃないけど、はい、あとは患者さんがね、入ってくるじゃない、玄関から、はい、入ってきて待ち合いに行く、うん、歩いてる姿を観察してる、うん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 、あとどうぞって言ってこう入ってくる姿とか、うん、はい、なんとなくその時の歩き方とか、そういうのも関係あるんだよ。あと声が出てるからね、こんにちはって言った時、こんにちは、あれいつもこう細くないとか、うん、いつも元気だなとかね、まあ、あとこう僕は施術の部屋に入った時の、うん、そのお顔の感じとか目の感じとか、そういうのでね、結構いろんなことを判断できるんで、本当、もうその日の気分気分だったんですね。毎日が本日のコーヒーみたいな感じでした。なるほど。今日のブレンドはみたいな、俺たちが飲みたいやつをね、飲むっていう。へえ、うん、さっきの声が出てるとか出てないみたいな話があったと思うんですけど、うんうん、あれはってなんかどこがいいとか悪いとかってあれつくんですか。まあ、どこがっていうことじゃなくて、もうその日のレベルだよね。そうですね、もう気分なのか、はい、フィジカルがダメで声が出てないのか、はい、例えばね、胸椎とか頚椎ねじれてもちょっと声帯の位置がずれてるから声が出なくなるんでしょ。呼吸浅くなっちゃうからね、うん、こううまくうまくって言い方変ですね、うん、こう声が大きく出なかったりとか、うん、っていうのもあります。あとね、内臓が調子悪いかもしれないしね、うん、ああ、なるほど。まずそれだけで、あ、今日のレベルはどうなのかなって、まず大雑把なところが見えるじゃない。あ、だから必ず挨拶するっていうのはそれもあるの、はい、こんにちはっていう、うん、こんにちはって言った時のね、うん、なるほど、そういうところも関係してるんですね、うん、そう、そう、細かいところを拾っていくっていう、遠隔じゃん、ね、素晴らしい、ね、めっちゃ遠隔だね、めちゃくちゃ遠隔ですね、確かに。でもそこまでやっぱ気づけるようにならないとってのはやっぱりあるかな、うん、まあ、なるほど、そういうふうに遠隔治療っていうのはやってるんですね、うん、そう、だからごめんね、あんまり、はい、あのそういう理論とか言われてもさフィーリングでやってる人間に理論を説明しろって言っても難しいんだよね、うん、言えって言えば言うけど、うん、まあ今回こと先生だからねまあそういうのも僕のね、その DVD とか、はい、あの今で出した無料映像とか見てもらうと、はい、なんかその一端は何かあの拾ってもらえるんじゃないかなと思うんですよね。なるほど、そのフィーリングみたいな部分のところ、そのフィーリングっていうのはどういうふうに培われていくんですかね。数数
数をこなす、こなすっていう言い方はよくないけど、やっぱり打数をね多く、なるべく多く打数に入らないとヒット出ないじゃん、それと一緒、もうとにかく打席に立つ、立つ、ってことは日々施術をたくさんするっていうこと、なるほど、でただがむしゃらに同じ事情ばっかっていうのじゃなくって感じですか。そいやでもねそれもありだよね、ありだけど、でも、さっきのところ映像で使ったか分かんないですけど、小峠先生仮説を立てて検証をどんどんしていくんだよって、それすごい大事なんですよね、なんでこの人はこうなんだろうっていうことを自分なりにこう仮説を立てるんですけど、もう原因が分かってればいいんですけども、原因が分からなくてこう仮説をどんどん立てて、じゃあそれにアプローチして、あ違った。じゃあ違ったらどうすればいいんだろう。良かったら良かったで、じゃあ次また同じような患者さんにやってみようみたいな。それを繰り返しやっていくと、やっぱり直感って養われていくんですよ。まさに。もう本当その説明、直感の説明だね。あ、そうなんです。それを、俺師匠にね、昔1万人触れって言われた。1万回同じことやってみろって。1万人触れって。そしたら、俺が説明しなくても教えなくてもお前分かるからって言われて、それで、そしたら本当に10年目ぐらいで分かったの。あれはすごいよ、10年、本当きっかり10年目に、いろんなことが分かりだして、で自分の体も鋭敏になってきて、それまで、勉強会って練習するじゃない、やられても分かんないの、俺すごい分かったの、感覚が。それが分かるようになったら、自分の手の感覚もすごく鋭くなってきて、だからもしかすると僕の中のキーワードは10年かもしれない。10年、10年頑張ってごらんって、それにはちょっとね大変な時期絶対あるんだけど、それ超えて10年経ったらこの仕事めちゃめちゃ面白くなる。なるほど。今10年未満で、もう落ち込んだ先生、当たり前だから、俺たちだって、ね、杉野さんもそうでしょ、もう挫折ありありですから、挫折ありあり人間ですから、しくじり先生俺出れるぐらいしくじってるから たくさん、もうたくさんのしくじり教えたいぐらいですよ、そんなに今度しくじり先生やろ、しくじり先生、たくさんの、だから、やっぱりとにかく数をこなしていかないことにはこの仕事は成り立たなと、だからなんかさ、まだキャリア 2,3 年のやつがさ、あ、うちはもう5人限定なんでなんて言ってるやついるけど、あ、そうですかって、じゃあ20年かかりますねって話なわけですよ。あ、だから10人やったらね、10年で済むのに、っていうこと、いや、うちはちょっと質の高い施術やってるんでみたいな、いや、高くねえからって、低いから、むしろ低いから、とにかく数をこなすこと、なるほど、まず数なんですね。ちなみになんか15年とかもキャリア長い先生でも悩んでるみたいな、そのなんか主義があんまうまくいかないなみたいな、そうなんか先生とも本当自信があって、もう主義10年以上やってるって自信がある先生分かれてくると思うんですけど、どんな分かれてるその原因とか何だと思いますか。数はこなしてるような気がするけど、僕言っちゃっていいですか、それ自分で蓋してるだけですよ。あ、そうなんですか。先生が自分ができないって思ってるだけ。ああ、そうね、本当はもう自分はできているのに、自分ができっているって認めていない。そうだね、自信がないっていう言葉で片付けちゃあれだけど、簡単だけど、確かにそういう先生は多いね。で、やっぱ自分の思い込みとかね、言葉の力ってすごいんですよ。あ、そうなんですか。そうなの、だから自分を卑下したりとかね、そこが自己愛につながるんだけど、自分を卑下したり、あとなんかこう結果が出てないんじゃないかって思い込みがクライアントに全部伝わるから、それでも来なくなっちゃったり、だから嘘でもいいから頑張ってね、自信持ってまずやる時期っていうのも、生意気な時期あっていいと思いますよ。僕も天狗になってる時期2回ぐらいあったけど、あ、そうなんですね。おられたけどね、すっげえおられたし、1回は自分でおりましたけど、やばいなと思って、はい、追って移転するっていうね、場所変えてもう一回ゼロからやろうと思って。あ、ね、あ、なるほど、そういう意味合いで移転とかもあったんですね。そうそう、それもあった。だからね、そういうパターンもあるので、やっぱりハッタリではないけど、ちゃんと自分にね自信を持って今までやってきたことを、誇りにしてください。本当にダメな施術家なんていないから。いない。あ、もうこの業界入って人の体治したいっていう人、はい、悪い人いないから、まあたまにこっちね儲けたいって言ってるけどもうそれは別に俺は施術家だ見てないから、それはビジネスマンだから、あ、それビジネスマンなんですね。そうそうそう、はい、それは施術家ではない、僕は認めない。だからそういうね、施術家を志すんであれば、頑張って、さっきも言ったけど10年やってみれば、はい、いろんなこと分かるし、そこからね、すごい人生変わってきますから、そこまで踏ん張ってっていう感じ。そこまで頑張ってほしい。まず10年って感じですね。まず10年かなって。分かりました。もうね、これショートカットできませんよ。
ショートカットできない、うん、それを DVD 見てショートカットしたつもりになってたら10年目見てください、はい、全然分かってないから、それが15年でも20年かかっちゃう先生、うんうん、あそこを頑張んないとね、うん、なるほど、ショートカットない、うん、もうショートカットはありません、地道に地道にやるしかない、うん、いろんなね山の登り方あるから、はい、どれが正しいってねないじゃないですか、ないです、だけどやっぱりね登り切ることが10年かけて登り切ることが大事なので、うん、はい、それショートカットしたやつ絶対後から崖から落ちるから、崖から落ちる、もう山頂寸前で崖から落ちるから、うん、もうそれはねこう上から見てるとね楽しかったですね、あーやっぱ滑ったかみたいになっちゃうから、なるほど、うん、だから言ったのにみたいな、うん、だから今こうやって言ってんのにみたいなね、うん、感じはしますね、ちょっとまあいろんな手もう遠隔治療ってテーマだったんですけど、いろいろなもう話ですね、幅広くなっちゃったね、あもう大丈夫、いや大丈夫です、もう、うん、むしろありがとうございますじゃあちょっと、うん、まあいろいろ今日お伝えしていただいたと思うんですけど、うん、はい、まあ、最初にお伝えした通り、うん、小藤先生のスタートレインの実践ですね、今週の木曜日、うん、じゃあ今絶賛発売中ですか、絶賛発売中です、もう今日で終わりにしてないもん、ダメダメダメです、もういいよ、もうこれじゃ買ってほしくないから、あのページ変えるの大変なんで、24日まで24日まで頑張るの、そうちょっと24日まで、今日までです、いや今日までじゃないです24日までです、はい、24日まで大丈夫ね、はい、大丈夫ね、はい、24日までね、はい、公開の期限がですね、うんうんうん、10月24日の木曜日の23時59分までになっております。まあ、そこを過ぎるとですね公開終了になって、容赦なく閉じるよね、結構容赦なく閉じちゃうんで、そう、まあ、そマジ容赦ない、普通なんかそう延長戦みたいなのやると思うんですけど、ないんですよ、ブチッて切るんですよ、延長戦なしなしなし、そうです、もうそこ過ぎると公開終了になってしまうので、もし緑の画面になっちゃう、ご興味ある方は見ていただければなと思います。本当に今回は、うん、ただスタートレインの主義だけじゃなくて、まあいろんな要素が入ってるんですよね、うん、そうですね、施術家として、はい、食べていきたいんだったら一回は聞いてください、うん、本当にこれは俺売りたいんじゃないんだよ、はい、本当買ってもらわなくていいって本当に心から思ってるんですよ僕は、でも本当にこういった言葉を拾って何か人生を好転させたい人にはぜひ見てほしい、うん、それで見てもうケツに火つけてほしい、自分で誰も火つけてくんないよ、うん、だから多分俺この業界でこういう役割やってんだと思う、本当にみんなのケツに火をつけて背中を押してね、ケツ蹴っ飛ばして、うん、嫌われてもいいよ俺別に、うんうん、アンチいてもいいよ、でもそれよりもこの業界でちゃんと食っていける人がたくさんできてほしいの、うん、俺の遺伝子を受け継いでほしいの、それで何らかの遺伝子を、うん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 、それで後からね5年後10年後会いに来てください僕に、うん、俺すっげえ嬉しいと思う、泣いちゃうと思う、いやそれはそう、うん、だからそういうね若い子とかスタートして短い先生にできれば一人でも多く、うなんかごめんね柄にもないこと言っちゃうんだけど本当見てほしいなって思う、うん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 、そうです、まあそういうもう本当にただ主義だけじゃない内容になってて、うんまあ、主義もですねすごくてもう結果出されてる先生というか、うん、もうそれこそなんか脳梗塞の麻痺のが3回で卒業したとか、うんうんうん、なんか認知症でなんか3年間感情がなかった人が感情を取り戻したみたいな、うん、そういう事例があったりとか、やっぱりね手とか、はい、頭蓋はもちろんだけど手なんかすごい脳とつながってるから、はい、現代人はみんな脳疲れてるからさ、こっからの遠隔なんですよ、うんうんうん、こっからの遠隔で脳、実はあれ関節はやってんだけど、関節もね、はいはいはい、フィジカルにもアプローチしますよ、はいはい、だけど実は結構脳に影響を与えてるっていうこと、そういったのも入ってる、そうですね、もうそういうテクニックも入っているので、うん、まあテクニックだけじゃないですけどちゃんとテクニックも入ってるよ、うん、はい、そうね、そうね、ぜひもうご興味ある方はですねこの動画の下にですね詳細が書かれた URL がございます、うん、そちらからクリックしていただいて、うん、詳細ご覧いただいてご検討いただければなと思います、うん、もうやっぱり今日で終わりにしますね、ダメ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 、残り2日です、まだ2日ぐらい、はい、10月お届けしたくないな、そんなに、いやお届けしたいです正直10月24日の木曜日、うん、23時59分までなので、うん、まだ手に入れてない方はですね、うん、お見逃しのないようにしていただければなと思います、うん、はい、ちょっといいですか最後、はい、僕から、はい、僕のチャンネルなんで、うん、はい、いいですか、でまあ小藤先生の、ね、はい、今回、DVD の紹介だったんですけれども、うん、小藤先生途中でお話しあったんですよね、うん、これで火をつけてついてほしいと、うん、はい、でちなみに僕火つけられた人間ですよ、過去の教材ね、見させていただいて、うんうん、
まあ今日のお話、またその前のね、メルマガ、YouTube の動画とか見てもらえれば分かるんですけど、うん、僕、言葉がすごいでしょ。そうそうそう、先生の言葉、いろいろ知ってる。伝わってくるもん。人民知ってるもん。そうなんですよ。そうなんですよ。だから僕ちゃんと見てるし、でちゃんと火ついた人間ではあるので、うん、本当にそのテクニックも素晴らしいですけれども、この古藤先生の言葉一つ一つを汲み取っていただいて、うん、もうそれだけで本当に治療家人生変わると思うんですよね。なるほど、もう関野先生がその一人だったんですね。はい、そうです、そうです。だからぜひですね、本当に本当に多くの先生に見ていただきたいというのはありますので、うん、ちょっと僕のチャンネルなんで最後僕が締めたいと思って言わせていただきましたけれども、はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、という形で、いいですか、うん、はい、ちょっと、丸前ちょっとハグしていいの、ありがとう、本当ありがとう、やってよかった、リブにやってよかった。いや、そういう、なんか新たな出会いもありましたね、本当に。いや、こういう出会いがね、たくさんあるんですよ、本当に。僕、それに生かされてるから、うん、いや、なんかすごい感動的な最後でした。じゃあ、もう本当にお二人、今日いろいろお話いただいて、はいはい、ありがとうございました。ありがとうございました。